いい感じの焦げ目がついたんじゃないでしょうか。皆さん、長寿ランということで、今回はですね、夏もっそこりということで、このズッキーニですね。僕ね、ズッキーニ料理を何度もやってるんですけど、一向に伸びない。なんでかって言ったら、多分ね、これね、ズッキーニを日本で調理して食べるっていう人がたくさんいないのかなっていうふうに思ってですね、私いろいろ考えました。ズッキーニをバンバンレシピ上げていけば、ズッキーニの消費が増えるんじゃないか。でもね、すごく美味しい野菜なんですよ。なんで、この知られざるズッキーニの本当の良さ、今回はズッキーニのステーキにして皆さんに分かっていただきたいと思います。リュウジのバズレシピ。材料、ズッキーニ1本、だいたい 200g ぐらいですね。ニンニクは1かけ、他は調味料概要欄に書いてあります。そちらチェックしてみてください。ズッキーニのステーキを作る上で何が重要か。夏野菜だから夏を感じることが一番大事だと思います。夏を感じるために、夏を感じるドリンクを用意しました。今日はこれぐらい満パンだったら大口、イエイイエイイエイ。大口でございます。ということで、私も大吉、僕ズッキーニ料理はかなりやってるんですけども、ほんと1位を争うぐらい美味しいレシピなんで、これを知れるってことは皆さん大吉でございます。アルチューマシン。では乾杯。うめえ。ということでですね、大吉の出たことで大吉に3種類このズッキーニ料理を作っていきたい。はい、それではやっていきたいと思います。まずね、ニンニクなんですけども、ちょっと大きめのニンニクですね、これね、1かけ分ね、こいつを、剥いていきます。で、今回はガーリックチップにしたいんで、輪切り、はい、で輪切りにしました。もうね、芯もね、ついたままで結構です。で、ズッキーニ、これ真ん中に切れ目入れてスパッと半分に切ります。はい、こんな感じね。はい、で、このままでももちろんいいんですが、美味しくなる一工夫入れます。はい、こうやってね、線を入れるんですね。今度はこっちに想像することによって、ちょっとこう格子状に、まあまあこんな感じね、こんな感じでまず切り込みを入れます。火の通りも早くなりますし、味も乗りやすくなります。で、こうですね。あ、こっちの方がうまくいったな。はい、こんな感じですね。見てください、こんな。で、軽く正面に塩コショウしまして、軽くでいいですよ。はい、じゃあこれをね、今から焼いていきます。じゃあ焼いていきます。まずね、バターをバターっと入れます。で、バターを入れたら、今度はガーリック、ガーリックチップね、炒めていきます。今回ね、オリーブオイルとかじゃなくてバターを使ってるんですが、なんでバターを使うかっていうか、バターって、動物性の旨味も含んでるんで、で、これをズッキーニに入れ込みたいっていう狙いがあります。お肉を使わない野菜料理には僕は結構ね、ニンニクを使いがちなんですけども、ニンニクの香りがすごくお肉と似てるからなんですね。で、これぐらい茶色くなったらもう取り出します。はい、これでガーリックチップになりました。簡単でしょ、これ。ニンニクの香りっていうのは、お肉を彷彿とさせる香りがついてるんで、お肉を使わずに野菜を美味しくしたいっていう時はガーリックを使うとかなり効果的に、やれるんですね。これで、さっき切れ込みを入れたズッキーニを焼いていきます。このズッキーニにバター吸わせてください。切れ込みが入ってるからちゃんと吸うはずです。で、まずは切った断面を焼いて、で、一回ね、ちゃんと焼き目をつきます。つけます。別にこれね、表面がカリッとするっていうわけではなくて、ちゃんとこう表面に焦げ目をつけて香ばしさを出そうっていう魂胆なんで、まあまあこんな感じで
いい感じの焦げ目がついたんじゃないでしょうか。そしたら、この状態で蓋をして弱火と中火の間ぐらいにして蒸し焼く。蒸し焼くことによってズッキーニ火が入って中がジュワッとジューシーにいきます。だいたいね、4、5分ね、蒸し焼きするんですけども、蒸し焼きしてる間にスマホ裏行きたいと思います。ママのキッチンドランカーは非難されがちですが、なぜでしょう。まずキッチンドランカーがなんでダメか、飲まないと家事ができないキッチンドランカーっていう人たちが昔に社会現象になったらしいんです。だから家事をする人にお酒を飲みながら家事させるのはやめようっていうような活動がメディアとかで多くあったんですね。だからそれの名残がかなりあります。お酒を飲みながら料理して酔っ払ってしまって手切っちゃうとか、結果できなかったり、いろんなことがままならないっていう人はそもそもお酒飲んじゃったんです。お酒を飲んで料理して体調を崩したとか依存症になっちゃったり、依存症っていうのは飲まないと何かができないとか毎日が過ごせないっていう人が依存症だと思うんです。酒が悪いとかじゃなくて自分が悪いんです。なんで自制心を持ちながらお酒を飲むキッチンに立てば僕はいいと思ってます。できない人はやめてくださいっていう感じですね。ちょっと真面目になっちゃった。じゃあね、4、5分経ちましたんで、ズッキーニの焼きはこんな感じになって、かなりね、柔らかく、蒸されております。で、ここに、タレをね、入れていきます。まず、醤油が、小さじ2。ウスターソース。なければ、中濃とかでもいいです。小さじ1杯。これでね、スパイスの香りがつきます。で、味の素3振り。で、お酒は小さじ1杯。よろしく。煮詰めるときはね、こうやってこの煮詰めたソースのズッキーニ吸わせてください。で、ソースとろっとさせます。いつもは醤油と酒とみりんのソースなんですけど、今回はね、甘みの代わりにウスターを入れてるんですね。どうです、どうでしょう。めちゃくちゃうまそうじゃないですか。この焦げ目がステーキですよね、皆さん。そしたら、お皿に持ってきます。ソースをガーリックチップ、黒胡椒、セイリをかけて、こちらでズッキーニの一番おいしい食べ方、ズッキーニの先。はい、それではできました。食べていただきます。うまっ、ズッキーニのうまい料理ランキング1位だろこれ。切れ目を入れてるせいか、ズッキーニがじゅわっとジューシーになってて、ここにガーリックの香ばしい香りが入ると非常にうまい。黒胡椒の香りも完璧だし、やっぱりね、焦がしたズッキーニの香りうまいな。油分はバターしか入ってないからヘルシーでしょ。うまいってこういうことじゃね。最高だこれ。これちょっとスタッフにも食べてください。さあします。ティアーズ。これあんまりやな。うまっ。超うまい。ズッキーニってうまいな。すごいね。ジューシーすぎる。ズッキーニは蒸し焼きにすると水分が滴ってめちゃくちゃうまいね。ガーリックチップまたいいじゃん。もうズッキーニってうまみもあるし食感もいいんだけど、パンチが欲しいなっていう。そこで黒胡椒とこのガーリックチップ。いやパンチあるね、だいぶ。そう。肉ないんだけど、もうなんか分かる。満足度すごくない？すごい。キュウリでもないし、ナスでもないし。キュウリだとね、もうちょっとこう青臭くなっちゃうから、だからズッキーニなの。ズッキーニすごいね。ズッキーニすごいじゃん。いやうまい。そう。超うまい。これうまいのよ。調理法でね、これだけうまいっていうね。つまみにもいけるし、なんならもうこれ飯も食える。いけるね。全然いける。全然いける。タレのこの感じがね。これね、夏の間にやりたかった。どうしよう、夏ズッキーニ。あんまり食べてない方もこのズッキーニのステーキは絶対やった方がいいね。ぜひ試してください。
何かをやるときにお酒を飲むっていうのはやっぱり自制心が働かなきゃいけないの でその時によく言い訳にされるのが、いや酔っ払ってたからっていうふうに、言うんです。まあ、すいません、僕もたまに使います、使うんですけども、あの基本的には、それって良くないんです。なんでかっていうと、お酒のせいにしてるからなんですよ。誰が悪いかって言ったら、お酒悪いっすかね。実は僕依存症じゃないの、実は僕仕事がない人って飲まないんです。なので、実は僕依存症じゃなくて、依存症じゃないからこそ、こういうことができてるっていうのはありますね。